皆さん、こんにちは。ゼルダの伝説、ティアーズ・オブ・ザ・キングダムの第9回目の放送となります。前回までのあらすじとして、時の神殿に行き、ゼルダから戻れ子という能力を授かったところで、終わっています。今回のあらすじは、時の神殿の最奥部に行くための扉を開くため、4つ目の祠を攻略します。それでは、今回もゆっくりお楽しみください。第9夜、開幕です。では、続きからやっていきたいと思います。今回の目標ですが、ここに向けていきたいと思います。なので、目覚めの間、ここにワープして、ここに向かいたいと思います。本当にこれで合ってるのかどうかわかんないけど、やるしかないな。では出発しまーす。それでは、4つ目の祠探しを開始したいと思います。ここにあるって、おじいさん、ラウルが言ってたけど、なるほどな。こう、歯車、うまく乗っていけば、なんか道あるってくる感じなのかな。でも届かないよ。多分ここで間違いないと思います。どうすれば乗れるかな。わかった、これだ。モドレコさんで、モドレコさん使う前にこのトーレルーフだ、ここで使うのか。で、ここに天井に上がって出ます。そしてモドレコさん、モドレコさんを使って、よいしょ。こうだな。やばい、やばい、落ちる、落ちる。危なかったね。でも、その調子だよ。やっぱり穴開いてた。この先何あるかな。簡単な仕掛けでよかった。でも、この先何があるかな？うん、テレビの音量はゼロだね。オッケー。ここは何が、あった！祠ありました！ナチョヤ派の祠って書いてる。ちょっと周り見ていこうか。この人一体。バッテリー製造機です。追加バッテリー、はいはいはい、ゾナウエネルギーの結晶。はいはいはい、採石できますけど、すでにほとんど掘り尽くしてしまったため追加バッテリーの製造には不十分かと思います。はるか地の底へ向かうべきでしょう。製造して。100個ないよ。ないっすね。じゃあしょうがないな。ここら入る前に、こっちは何があるのかな。外が見える。あれ？これ翼だ。あ、こっから降りるんだ。なるほど。じゃあ、ここで入ります。なるほどね。ここにあったわけか。わかんなかったな。じゃあ、触ります。ここらの中入ったことないからわかんないな。さあ、謎解きの始まりだ。中が入れるようになりました。中入るよー。戻す力、ナチュヤ派の祠。行くか。戻す力、つまりこういうことか。こう。こうだな。
おお、正解だったね。いや、この仕掛け面白いね。次はどうだ、どういうことだこれは。まさか、まさかだけど、え、まさかだけど、これまさか、おお、こういうことすごいな。お、こういう仕掛けって面白いな。こんなのも使えるんだ。こっちはなんだ、こっちの奥に採用部か。これ針か。こっちはどうなってる。これは宝箱か。こう。え、うい。簡単だな、ここは。あー、木の弓か。いや、木の矢か。木の矢でもいいよ、全然。ないよりやった方がマシだしね。さあ、降りましょうか。この針がどういう意味を持ってるのかが分かれば謎を解けるんだけど。こうだったらどう。合わさった時に開くのか。巨大な針みたいなのを重ね合いをすればいいのか。答えは分かった。あとちょっとで重なるのに、あと少しですよ、解散。あー、あと少しなんだけどな。やったー、取れた。難しかったな。よし、調べよう。おめでとう。さっきの仕掛け、タイミングが大事だね。祝福の光ゲットしたぞ。これで4つだ。そうなればいいね。ハートが多分1つ増えるんじゃないかな、うまくいけば。これで終わりか。というわけで今回はここまでだよ。4つ目の祠見つけるのはそんなに難しくなかったですね。戻れ子とトーレルーフをうまく使えば、案外簡単に見つかる仕掛けでよかった。うん、その通りだね。話は変わるけど、次回、時の神殿へ戻るためにはどうしたらいいだろう？時の神殿の近くにワープ地点ってなかったっけ？あ、ないか。どうしようか？私なら、祠の近くにあった翼で、時の神殿へ飛んでいきたいと思います。それしか思いつかないです。でも、あんな高い場所から翼で降りるって危なくない？
僕なら地味に歩いていくよ。どの案を採用するか迷う。それでは、今回はここまでで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。では、また会いましょう。じゃあねー。